イカリソウは日本をはじめユーラシア大陸や北アフリカの林野や草原に自生している花です。細く尖った4枚の花びらが特徴です。自然界にも多くの種類がありますが、国内外で品種改良がされてたくさんの品種があります。基本的には赤系の花が多いですが、黄花や白花の品種もあります。栽培は容易と言われ、半日陰で有機質の多い土壌を好みます。庭植えのほか、ロックガーデンや鉢植えでも楽しめます。イカリソウは晩春の季語にもなっています。イカリソウの葉や根は漢方として利用されることもあるようです。